늦은 밤에도 사람들로 붐비는 도쿄의 번화가 신주쿠. ここだよな。 미야코 아라타는 야간 지역 교육과 소속 공무원으로 배속되었고 榊君から聞いてるよ。入って入って。 공무원 1년차인 그는 오늘 이곳에 첫 출근을 하게 되었습니다. 失礼します。あれ？配合間違えたかな。 이곳에서 수상한 누군가를 만나게 되는데 お前新入りか。ここの職員の姫塚瀬尾だ。元イギリス人だからな。あんたまたやらかしたな。この野郎また俺の写真使ってやがったな。毎日知らない女が恨みがましく俺の家の前にいるんだよ。 안경 쓴 남자는 야간 지역 교육과의 리더로 그의 이름은 사카키였는데 여성스러운 외모를 가진 세오를 여자친구라 속여 자신을 따라다니는 여자들을 정리하고 있었죠. 新人来ました。宮古新君。あいつは榊恭一。一応この課の業務リーダーだ。わからないことがあったら何でも俺たちに聞いてくれ。 7時だ。では業務開始といこうか。外勤中心の課だからな。夜間で外勤って一体何の仕事をするんです？ 그런데 아라타는 이 부서에 오기까지 업무에 대해 자세히 듣지 못했는데 妖怪や天使や悪魔って見たことある？ 상사들은 아라타에게 알 수 없는 소리들을 했죠. 多分自覚してないタイプだ。通過儀礼も必要だな。お前来たことないのか？新宿御苑。中は街灯ほとんどないから気をつけろよ。夜の御苑で仕事？じゃあやるか。通過儀礼悲鳴上げて気絶しても解放してやっから。そこだ。え？そこに今妖精がいる。それがここでお前が覚える最初の仕事だ。俺たちの業務に関わる重要な話だ。見ることが難しいやつのための補助アイテムだ。 그 순간 정말로 요정이 눈앞에 나타났고 妖精？今のはピクシー。至る所にいる妖精だ。見えてるものは信じろ。ずいぶん勘がいいな。この大きいのは空シいわゆるオカルト的存在。俺たちは業務上こう呼んでいる。アナザート。今回の新人は当たりだな。今日一。本当にここの仕事って一体？アナザーとの交流。 이들은 언하도로 인해 인간에게 피해가 가는 상황을 막고 수습하는 역할이었죠. ちょっと不安で。大丈夫だって。自分のできることに集中すればいい。新宿区夜間地域交流課へようこそ。 이들이 오늘 여기 온 이유는 최근 알 수 없는 심야 소음 문제 때문이었고 特にイベントもないから騒音源が不明だったんだ。2種類のアナザーの痕跡を発見。騒音の正体はおそらく天使と天狗の縄張り争いだ。それじゃあどうやってそれを止めるんです？結界を張る。テープ？そう。セオが作ったんだ。今じゃ他の区も使ってる。ここから二手に分かれてテープで結界を張る。 그렇게 이들은 흩어져 테이프 작업을 시작합니다. これで結界とか本当に腫れてるのかな？ 그 순간 주변에서 수상한 말소리가 들렸고 ああ、我が美しき白い翼。太郎坊様さえおられるならどこでも構いません。 아라타는 적대 관계에 놓인 탱구와 천사의 금지된 사랑을 보게 됩니다. やはりお姉様を置いては。だが考えておいてほしい。二人の未来を。天使か。さっきのは天狗みたいだな。縄張り争いしていたんでしたね。さっきの会話って。 그때 썸 타던 천사의 언니가 나타났고 この四谷不動坊がせがれを暮らし者とは。 탱구의 아버지까지 등장하며 상황은 한층 더 긴장감이 고조됩니다. 連中何する気だ。 그 순간 이들은 결국 사랑의 도피를 선택해버렸고 セオ、奴ら外に出るかもしれん。御苑のアナザーの構想市外に拡大。これから追跡します。離れぬというか。これが騒音の原因。 상황은 더욱 커져 더 많은 수의 탱구가 몰려왔습니다. 連中そこで好き勝手に暴れてやがるぞ。朝までこの調子かもな。これって本当に縄張り争いなんですか？じゃあ知らないんですよ。みんなあの二人恋人同士です。待て待て待て、全然話が見えん。それは逃げろ。すまん。こっちにも喧嘩売ろうってのか。お主たちと争うつもりはないのだ。引く気はないんだなこいつら。なんで？手加減は必要ないな。会話が噛み合ってない。何やってんだあのバカ。だって謝ってたじゃないですか。あなたも落ち着いてください。まさかアナザーの言葉が。相手はアナザーだぞ。何なんだこの新人。 알고 보니 언하도의 말을 알아듣는 건 아라타뿐이었습니다. 天狗と前代未聞だ。種族が違う。 이제와 천사와 탱구들도 이들이 사랑의 도피를 했다는 사실을 듣게 되고 俺は二人を素敵だと思いましたよ。この件はまた後日改めて話し合うとしよう。うるさい。お前名前は？宮古新。覚えておく。 그리고 이 모든 사건을 지켜보고 있던 한 인물이 있었죠. 結局話が見えないまま終わったな。見事な
ら仲裁にあった安倍の生命よ。どうした？おっと大丈夫か？安倍の生命って誰ですか？平安時代の偉い陰陽師様でな、生命様がいかにすごい方じゃったか。お主は生命じゃ。いや違う。 그는 알 수 없는 꿈을 꾸다 잠에서 깨어났고 大活躍だったみたいじゃない。千田と言います。俺たちの上司だ。君砂の耳持ってるんだって。 모래의 귀란 처음 듣는 외국어를 이해할 수 있는 특별한 귀를 말했고 すごい新人が現れたもんだね。他の区いや全国でも聞いたことはないし、君が安倍の生命って呼ばれたのと関係あるのか。 아라타는 이제야 전에 할아버지가 우리 가문이 세이메이의 혈통이라 말한 사실이 떠올랐습니다. まあ今日はもう帰っていいよ。なんなんだあの新人。安倍の生命ね。おう、これお土産。 다음날 두 상사는 아라타의 집에 찾아왔고 新お客様？ああ、泉、そこの料亭の娘さんなんです。 이어 아라타가 세이메이와 어떤 관련이 있는지에 대해 조사해보죠. 祖父の贈収愛品はこの中です。ここに自分たち家族が住むようになってからは。じゃあ俺上見てくるわ。あれ、猫？アナザーが都にやたら懐いてる。昔よく一緒に遊んだじゃん。白い猫。 이 고양이의 이름은 유키였고 이곳에 있는 물건들을 수백 년간 지켜오고 있었습니다. ユキってそんな前からここに？そうだよ。ずっとこの蔵を守ってたった一人で。じゃあ一緒に行って見守れば、ユキがずっと暗がりに住み続けるのは望んでないよ。一人で寂しかったの。 얼마 후 아라타 앞에 저번에 봤던 탱구가 나타났고 あ、確か太郎坊さん。結局みんな反対してるし、おじきや向こうの親戚もすげえもん。でもお前あの時応援してくれただろ。本当にそう思っただけですよ。だからありがとうな。 그는 감사의 인사를 전하고 떠났습니다. 얼마 후 밤에 순찰 중이던 다른 팀의 공무원이 무언가를 발견하는데 その上のあれ。人。 이 사건은 다음날 아라타의 팀에게도 전해지죠. 記者の目撃情報が出た。大陸の方のアナザーで災いを呼ぶ会長。 2月の愛知と東に向かってる。 그런데 아이치란 지역은 최근 이즈나 사건이 있었던 곳이었는데 이즈나는 족제비 연화더로 그 꼬리는 의식에 사용되고 있었습니다. 愛知県の某山中で尾を切られたイズナが大量に発見された。これさっきの。そう、ここにもいたんだよ。首の一つから血を流し続けてるはずだからね。すごい量の血ですね。この血がアナザーを興奮させるんだよ。俺たちにできることは警戒と残業。説得できないですかね。あのな、相手はアナザー、人間じゃないんだ。でも砂の耳の副作用だな。命を差し出せって言われたらお前どうするんだ。お前はもうちょっとアナザーの怖い部分を知った方がいいな。しばらく飛べないな。 그때 누군가 대화하는 소리를 듣게 되고 飛べないって。どうしたミコ。 이들은 누군가 날개가루를 훔쳐갔다고 말했죠. あれは髪の毛の長い綺麗な男。いや女だよ。汽車に乗ったアナザーか。そっちの方が問題かもな。 그런데 이 사건은 잠시 이들은 카노이치 문고라는 곳에 조사를 요청받게 되었고 資料渡すね。古くからの陰陽師の一族で魔術道具職人の家系でもある。どうやら盗難にあって一部始終を目撃してたのがアナザーだった。千代田区夜間地域交流課鹿野内茜と申します。宮子さんの砂の耳は千代田区でも噂になっていますよ。あの子は鹿野内の守り神様です。 이곳은 10년에 한 번씩 수호신의 머리카락을 잘라 결계로 사용했는데 최근 이 머리카락을 누군가 훔쳐가 버린 것이 문제였습니다. 鬼が来るの。悪い鬼が。宮子新って言うんだ。鈴香ちゃんか。これからは自分のことを鈴と呼んでほしいそうですよ。鈴様。君の髪の毛を持っていったのはどんなやつだった？賑やかな黒くて美しい生き物だけど、でもあと少しだって言ってた。人の形の獣か。新宿区の輸入雑貨店に何者かが侵入。 그런데 세호가 자주 가는 가게에도 도난 사건이 발생했고 俺らが使ってる魔術素材なんかも仕入れてくれてる店だよ。セオさん？いやちょっとな。 다음날 아라타가 출근하니 세호는 밤샘 작업을 한 듯 보였죠. 疲れ切ってますね。ちょっと調べ物しててさ。頂上で不思議な火の目撃情報が続いてる。じゃ、うちの仕事ですね。結構有名なオカルトスポットなんですよね。 잠시 후 이들은 빛나고 있는 무언가를 발견하게 되고 セオ、わかるか？どうして光ってるんでしょう。あ、バカ！ 이걸 만진 아라타와 말리려던 사카키까지 사라져버리고 말았습니다.
ここはおそらく箱根山の中。すいません。生命じゃん。 갑자기 나타난 어나더. ちょうど君へのプレゼントが完成したんだ。あれは動く死体、教師だ。思う存分楽しんで生命。誰がこんな厄介な儀式を。姫塚さん、先田からの応援要請があった。姫塚さん、本当に教師の儀式が。 세호는 최근 사라진 물건들을 보아 이는 강씨의 의식을 위한 것임을 알게 되었죠. これは全部教師の儀式のため。 그런데 세호까지 이곳에 이동되어 버렸고 君が人間と一緒に行動するってまあいいや。僕を楽しませて。めっちゃ出てきましたよ。今は現場対応が先だ。この公園入り口を全て封鎖する。 공격이 통하지 않자 이들은 일단 도망쳐야 했죠. 死ぬかと思う。教師は人間の吐く息を感知して襲ってくるんだ。もっと早く気づいていればな。元は人間の死体。いわば人造アナザーだ。何のためにそんなものを。衣服を見る限りあの死体は戦時中のものだろう。 이 강씨들은 전쟁에 사용하기 위해 만들어졌으나 종전과 함께 방치된 것이었고 こんな危険なもの放置しやがって。少しは自分で考えなよ生命。さっきから生命生命って俺は生命じゃねえっつってんだろ。そっか、生命だと思ったんだけど殺そう。生命に似ているのも気に食わない。俺生命で間違いないです。来た。二人とも下がってろ。祭壇を探せ。それなりの力を持つ装置が必ずある。 이들은 강씨들을 따돌리는 데 성공했고 ここで教師の研究してたのか。糸がこっちから伸びてる。教師ってどうやって動くと思う？なるほど。じゃあこれを切れば。もしかしてこれ。そう、盗まれた屋敷紙の鍵。その祭壇を壊さない限り教師は止まらないってことですか。そう簡単にいくかな。あなたは何がしたいんですか。って生命に見せて驚かせたかっただけだよ。それだけ。何なんだよ一体。君の友達のコヨーテさ。これってもう区役所の仕事超えてますよね。あなたが欲しいとか言ってただろ。俺が間違ってました。終わりました。あれはここだ。口から糸。この子たちが祭壇だ。 코요테는 재단을 부수는 것은 이 아이들을 죽이는 것이라 말하죠. 糸。あれを切ることができれば強行突破するぞ。はい。この子たちが祭壇。行方不明者リストの中にいた。こいつがさらったのか。女の子ばっかり集める手癖の悪い悪魔がいてね。こんなところで繋がるなんてな。さあ生命、どっちを選ぶ？誰がそんなクソ交渉するか。バカ。どっちも選ぶわけねえだろ。みんな助けて生きて帰る。人間なめんな。それが答えか。これならどうかな。どうする生命。やめろ。先輩たちは関係ないだろ。もう満足だろ。ここまでするつもりはなかったんだ。僕の名前を呼んでくれないし。名前？君がつけてくれた君だけの僕の名前。 코요테는 자신에게 직접 지어주었던 이름만 불러준다면 모두를 풀어주겠다 말합니다. 榊さん、瀬尾さん、茜さん。下がってください。大丈夫ですか。新宿区から連絡を受けてまいりました。 다행히 지상에는 지원군이 도착했는데 やっぱり元を立たなきゃ終わらないか。今どうなっているかまではわからん。考えろ。もののけ？そうじゃ。出した。生命が刺激しなかった友達の妖怪の話。琥珀。やっと呼んでくれた。君だけの僕の名前。終わった。助かった。千代田区の皆さんもお疲れ様。鈴鹿様の髪の毛を取り戻すことができました。なんとか大ごとにならずに済んだみたいだな。 이 남자는 요코야마, 어나도 전문 형사였고 あとはうちで始末させていただきますけど、女の子たちは救急搬送してもらいます。辻褄合わせの協力くらいはしてくださいよ。いつものガス漏れってことにするか。この間使いました。後ろの浮いてるそれ何？自己紹介が必要かな。この名前で僕を呼ぶ。ウェウェコヨトル。ウェベコヨトル。アステカ神話における音楽、歌、舞踏の混乱と殺戮を楽しむトリックスター的な神様。そんなんに取り憑かれたら国外追放者だぞ。参ったね。
まさか神様。だから離れろって。俺の名前は宮古新だ。生命って呼ぶなよ。俺の名前は安倍の生命だ。生命ってちゃんと呼べ。分かったよ新。 그렇게 아라타는 애인을 득템한 채 다음날이 되었고 おはよう新。今の時代の人間に似せたつもりなんだけど。ところでなんでお前ここにいるんだ。いけない？にゃんこはいいのに僕はダメとか意味わかんない。なあ、生命ってどんなやつだった？本当にこの国の裏側から来たっていうのか？僕は大体その反対側の位置から来たんだよ。琥珀の話は面白いな。他にも聞かせてくれ。いや、知識欲のあるやつだったね。やばい、出勤時間だ。行ってくる。慌ただしいね。 이들은 코하루가 신경 쓰였지만 일단은 지켜보기로 했죠. ですよね。それに貴重なデータだしな。瀬尾くん、榊くん、そろそろあれ提出してもらえる？もうそんな季節だっけ？早いな。それじゃ今日は外回りだ。歌舞伎町じゃないですか。 오늘은 이곳에 상주하는 어나더 육체를 정기적으로 감찰하는 날이었죠. いつらが元気にやってるか確認するのが今日のお仕まずはあれだ。事だな。何なんですかあの連中。少女、中国古代から伝わる猿のアナザー。わしら楽しく酒飲んでるだけや。警察官や。駆けつけ3枚。あ、ちょっと待ってください。どないしたん？すいません、仕事中なので。奴らは年中あの辺で酒盛りやってるだけのアナザー。あんなのの所在確認も俺たちの仕事。 Wow! This is amazing! My wallet is back! 외국인 친구를 상대하고 있는 한 경찰을 찾아왔고 おお榊君 다음 순찰에 대한 정보를 공유받습니다. お子さんたち大きくなりましたね。いいじゃないですか。家族一緒ってこの上だ。宮古入れ。何なんですかあの変態。変態じゃない、アナザーだ。さっきの連中区役所ですよね。なんでまた？ 그 순간 경찰은 무언가를 발견하는데 羽黒さん？ 아라타 일행은 감찰을 계속 이어갔고 이제 남은 대상은 하나뿐이었죠. これで残り1体か。あいつは確かこの辺。野良犬？外れ、ハイエナだよ。 하이에나 어나더는 아라타가 모래기임을 알아보고 말을 거는데 厄介なことになる進路。羽黒さん。目があって連れてかれちゃったのか。 이들은 조심히 그 뒤를 밟아봅니다. ありゃ、歌舞伎町の清稲荷。どうする？ここに砂の耳がいますよ。 あ、こら！ 갑자기 나타난 요정들 때문에 이들은 발각되어 버렸고 어나더의 이름을 알게 되는데 清権現とここの神様。して生命、このわしに何の用がある？ 키오 공개는 경찰을 데리고 100년간 술을 마실 것이라 말합니다. なんか羽黒さんと100年くらい酒飲むその人には家族がいるんです。返してあげてください。 하지만 키오 공개는 경찰을 돌려보낼 생각이 없었죠. でもじゃあさ、飲み会をしようよ。 그때 나타난 코하쿠가 술로 승부를 보자고 제안합니다. 飲み比べしてこっちが勝ったら羽黒さんを返してくれ。事態が事態だ。やるしかないだろ。まずい、こいつは予想以上だ。 결국 세호가 가장 먼저 쓰러져 버렸고 宮古、千田さんに相談して造営も呼んでもらえ。誰でも連れてこい。残った一人はまだいけそうだな。ほほう、やるの若い。あれから20分以上走ってるのに。次はどうした？次は出られない。これじゃあ一回ホストやってみろってんだよね。 그 순간 사카키는 과거 트라우마가 떠오른 듯 보였고 俺は人までお預けやな。酔い冷めてしまうわ。あよ、砂の耳やないか。だいぶ頑張ったようだが、所詮は人間の。 사카키가 한계에 다다른 순간 아라타가 고릴라 어나더들을 데려왔죠. なんじゃお前ら。手先だ。これちゃうわ。그 사이 경찰을 구하는데 성공합니다. 大丈夫か宮古。早く家に戻って風呂入りたいです。厄介だったろ。宮古。그리고 얼마 후 또 다른 사건이 발생하게 되는데 ああ、ここです。今のところ。 이번엔 어느 엘리베이터에서 일어나고 있는 행방불명 사건에 대해 조사하게 됩니다. 消えた。帰ってきた。
同じような被害が他にも何件か確認されている。 피해자들은 다친 곳은 없이 그저 기억을 잠시 잃었을 뿐이었고 今榊君がこの女性と会って話を聞いてる。 그런데 이번 여성 피해자는 사카키의 지인이었죠. もうびっくりよ。周りで似たような現象を経験した人はいたりしないか？男ついて女の人を見たって話聞いたことあるけど。なあ、葵、お前より戻したのか？で葵ちゃんから何か聞けたの？手がかりは特になかった。ただ引っかかったことがある。 아오이에겐 약혼한 남자친구가 있었는데 얼마 전 일방적으로 파혼을 당하게 되었죠. なぜかすっきりしていたというか、まるで忘れてしまったような感じで。 사카키는 아오이가 실현한 기억과 남친에 대한 기억은 모두 있지만 슬픔에 대한 것은 사라진 것처럼 느꼈다 말합니다. そんな感じがした。いずれにせよ、まずは現場検証だ。紋章とか呪文の類はねえな。となると上か。 이들은 잠시 나눠서 조사를 해보기로 하는데 探し物をしているの。あなたたちのそれちょうだい。なんだ、もしかして噂の異世界行っちゃったとかなんてまさかな。もしかしてあら？違うわね。やだ、間違えちゃった。やっぱり効率を求めると精度が甘くなるわね。 그런데 순간 이 어나더는 아라타가 자신의 말을 알아듣는 걸 눈치챘고 せっかくだからあなたとお話がしたいわ。あなたはもういらない。今日一やられた。え？俺のミスだ。邪魔だから追い出しちゃった。あなたは一体ここで何を？この箱から飛び出してしまったものを集めてるの。 어나더는 문을 설치해 자신이 원하는 물건을 찾고 있지만 요즘 들어 잘못된 사람들이 많이 걸리고 있다 말하죠. 回収率を上げたらミスが多くなっちゃって、さっきの人間が持っていた大きな喪失感が。喪失感？榊さんが？何度試してもダメだ。おい、どこ行くんだよ。 어나더는 이 상자에 나쁜 것, 슬픈 마음, 병 등 여러 가지가 들어있었지만 ちょっと開けてみたら全部どこかに飛んでいっちゃって、失恋の感情がいくつかこのアジアあたりに落ちてしまったの。少しお待ちになってよかった。当たりだわ。あなたの失恋頂戴するわね。ありがとう。もうお帰りなさい。来た時と同じように。都を連れ戻さないと。最初は私が結婚する時の持参金みたいなものだった。 아라타는 전화는 안 돼도 문자가 된다는 것을 확인했고 どうなってんだ。電話は通じなかったのに。 아라타는 현재 겪고 있는 상황들을 모두 공유해주죠. 葵と話した時の違和感、失恋の感情を奪われたんだ。記憶喪失事件も全部あなたの仕業だったんですね。人間が困っているとどうして私が探し物をやめなくちゃいおけない。前はもうちょっとアナザーの怖い部分を知った方がいいな。もう帰ります。そう、残念。 아라타는 마지막으로 어나더의 이름을 물어보는데 人間は私のことをパンドーラ。パンドラの箱。都、すまなかった。もっと俺が注意するべきだった。あなたも無事なんだしよかったじゃねえか。 그렇게 이번 사건은 일단락되었고 아라타는 모래귀의 능력에 대한 의문이 들었습니다. アナザーと会話ができたって結局何も解決できなくて。これで一件落着なんだよ。ああ、横山さん、都庁の事件無事解決しました。一つだけ報告できなかったことがある。榊さんの大きな喪失感って一体？人間の女との幸せな結婚は存在しうる。それを証明してみせ。私たちの永遠の愛で。 아라타는 오랜만에 소꿉친구 이즈미와 시간을 보냈고 今日はありがとね。今夜も家の手伝いか？大変だな。料亭の娘さんは。 이즈미는 다음 주에 있을 축제에 아라타에게 함께 가자 제안합니다. 10円でお休みをもぎ取ったのだ。どうかな。ああ、気をつけて帰れよ。へえ。何の用だ？この間のお礼をと思って来たんだよ。残りは左手だけだ。 코아쿠는 그에 맞는 적합한 소녀가 있다 말했고 この間のお礼だよ。 한편 아라타는 강시 사건 때 발견했던 소녀 중 한 명이 깨어났다는 말을 전해 듣죠. だから話を聞いてきてくれ。今日一はもう現地に向かってる。わかりました。すいません、遅くなりました。問題はこれだ。昭和40年生まれ。 그런데 학생의 외모와 달리 출생연도를 따져보니 이 소녀의 나이는 50살이 넘었고 そのまま年を取らず戻ってきた。
이는 납치 기간 동안 나이가 늘지 않은 것으로 보였습니다. 榊恭一です。新宿区役所の人間なんだよ。君の身に起きたことを聞かせてくれないかな。本当にわからないの。放課後の部活が終わった後、 순간 그녀는 깜깜한 어둠에 휩싸이게 되고 それと黒い細かい砂みたいなものが散ってた。喉がヒヤッとしたことがあった。でナイフが当たったみたいに。試しに高い声とか出せるか。合唱部で歌ってた時のように。つまり特定の部位の機能が失われて歌声を取られた。なるほど、そういうことか。 이들은 또 다른 피해자는 오른쪽 다리가 움직이지 않는다는 정보까지 듣게 됩니다. 行方不明になったのが北海道なんだ。なるほど。榊さん、ああ、すまん。それしかないか。 고민이 많아 보이던 사카키는 아라타에게 만남을 요청했고 話って何ですか？まずはこれを見てくれ。俺がずっと追いかけてる行方不明事件があってな。榊さん、この人。そうだ、俺の姉だ。お姉ちゃん、もう心配させて。帰ろう。シスターも心配してるよ。 그런데 그 순간 검은 모래와 함께 사카키의 누나가 사라져버렸죠. お姉ちゃん。お姉ちゃん。俺はあれからずっと姉をさらったやつを探し続けてきた。で、その勘は当たってたみたいだ。女の子ばっかり集める手癖の悪い悪魔がいる。お前が仲介してウェベコヨトルと話をさせてくれ。これだったんだ。榊さんの喪失感って。アナザーに人間の常識は通用しないって榊さん言ってましたよね。この通りだ。絶対に交渉にはしない。話を聞きたいだけだ。わかりました。帰ったら琥珀に聞いてみます。これは純然たるプライベートだからセオには絶対に言わないでくれ。わかりました。 그렇게 세호에게는 비밀로 한 채 두 사람의 조사는 계속되었고 그로부터 2주의 시간이 흘렀습니다. また書類の記入漏れだぞ。編集からミスばっかりじゃないか。外の空気でも吸うか。外回りに連れてっていいか。なんか隠してやがるな、二人とも。 하지만 지난 2주 동안 아라타 앞에는 코아쿠가 나타나지 않았고 やっぱりセオさんにも話した方がいいんじゃ。安心しろって。心配ないさ。お待たせ。今来たとこ。 또다시 시간이 흘러 이번엔 이즈미야 축제에 가기로 한 날이 되었습니다. 喉乾いたかな。わかった。 그런데 遅い。とうとう遅刻かよ。おい、どうした？お前らがプライベートで何をやってようと知ったこっちゃないが。やられました。何？ 아라타는 곧바로 이즈미의 납치 소식을 알렸고 黒い砂、富山公園で出た。それがなんでお前の姉さんと。答えろ恭一。都を仲介に話を聞こうと。あなた今すぐ行く。うかつな動きはするな。いいな。琥珀出てこいよ。いるんだろ。だが器さえあればまた私のそばにいてくれる。女の子ばかり集める手癖の悪い悪魔がいる。 이들은 전에 코아쿠가 말한 어나더가 이즈미와 사카키 누나의 납치범임을 눈치챘고 세호는 사카키가 말은 아니라 했지만 사실은 코아쿠와 교섭을 해서라도 누나를 구할 생각이었음을 눈치챕니다. 腕の一本くらいなら別に構わないと思ってた。17年間ずっと探し続けてきてようやく掴んだ手がかりだ。だったら最初から俺も巻き込めばよかったんだ。俺もこんな風に本当のことを聞かされるのは気分悪いです。だからこれは貸しです。わかった。さーて地獄の門とやらを探そうか。これが今までの女子高生行方不明事件。あの砂は周囲の重力に影響を与える。そんなデータいつ？最近だよ。これが黒い砂のアナザーの移動経路ということか。その辺にアナザーの隠れ家がある。探してる相手は悪魔なんですよね。苦手なものとかないんでしょうか。うちのユキもアナザーですけどそんな感じですし。やってみるか。まず教会周辺、天使の生息地周辺。ここ拡大できます。女子校？全部女子校周辺じゃねえか。確かに獲物を物色するには最高の場所か。よし行くぞ。はい。 이들은 여고를 타겟으로 조사를 이어나갔고重力数値の一番高いのはこの辺か。ダメダメ。そんなので入り口見つけても入れないよ。 그때 그동안 보이지 않았던 코아쿠가 이곳에 나타났습니다. だから連れて行ったら死ぬよ君。いや逆に面白くなってきたよ。じゃあ連れて行ってあげるよ。 이들은 코아쿠의 안내로 목적지로 향할 수 있었고 一つ一つが世界のあちこちとつながってる。
この先にアザゼルがいる。アザゼル！ 아자젤은 악마 중에서도 거물로 원래 천사였지만 금기인 인간 소녀를 사랑함으로 악마가 된 존재였죠. 死んじゃったんで蘇らせようとしてるわけ。ずっとね。ここは静かに左手が動かない。やった。獅子が揃った。大丈夫、大丈夫、大丈夫。その少女が蘇る器を作るための部品みたいです。そんなことのために。それであっちこっち富山公園の女の子たちはそういうことか。こんなところに放って。ちょっと待って、まさか番犬ってケルベロスか。この近くにケルベロスがいるってそういうことだよ。どうする？それとも進む？肉はどこだ？あいつがケルベロスを吐く。お前そこにいるのか、コヨーテ。走れ！これで全部揃った。彼女は元通りだ。あとはこの目だ。この目は彼女のものだ。榊さん、あそこ出口だ。せよ！ダメだ。こいつはダメだ。僕のものなんだから行け。ったく、だから言ったじゃん、死ぬよって。お前に礼を言う日が来るとは思わなかった。君が死ぬのは困るんだよ。泉大丈夫か。命に別状はない。よかった。 그 순간 또 다른 존재가 나타나 이들의 몸을 마비시켰고 얌전히 있으면 해방시켜주겠다 말합니다.彼女すごく嫌がってる。あんなやり方で元に戻すんだもん。初めて出会った時のよう笑ってくれるだろう。何度も無理やり詰め込みやがって。無らせてよ。お前は誰だ？ああ、失敗だ。今度は何が悪かったんだろう。最高だ。普段あれだけ無表情なやつが。約束だ。体が動きます。もう用はない。こいつ！待て！お前はもう新たを巻き込んでるんだぞ。 세호의 말대로 이들은 밖으로 나왔고 お姉ちゃん。その声誰なの？もしかしてきょうちゃん？でもどうしてかな。お父さんの声にそっくり。ごめんね。お姉ちゃん。お姉ちゃんなのに年下になっちゃった。私も手動くわ。よくわかんないからいろいろ教えてよ、新た。よっぽどショックだったんだろうね。あんなになっちゃって。そうだ、まだ終わりじゃない。この分じゃ永遠に続くよ。構わない。その絶望こそ私の結論の証明になるのだ。見つけた。安倍晴明、平安時代に活躍した陰陽師、琥珀に名前を付けた人らしい。 얼마 후 전문적인 검사를 받아보니 미야코가는 세이메이의 핏줄이 맞다는 결과가 나왔고 でもそれじゃあ何のためにミヤコなんて名前を。君は生命の先祖返りよろしく似ているのかもしれない。いいじゃない、しおりさん似合うよ。じゃあこれにしようかな。休日に悪かったな。いえ、女子高生の服って俺も姉さんも分からなくてさ。お前とセオにも助けてもらった。この先どうするのがいいのかまだ分からない。今度は冬物に付き合わないとですね。また頼むわ。腕は？もう大丈夫。新たは大丈夫。ああいうこと新たはしょっちゅう巻き込まれてるんじゃない？大丈夫。そうだね、確かに頼りになりそう。新たどうした？なーに暗い顔してるのさ。 아라타가 이즈미에게 한 짓을 따지자 코하쿠 또한 자신의 친구를 위해서라 답했고 そう友達今日なら見られるかな。 이어 코하쿠는 아라타를 어디론가 데려갑니다. また変なところに連れて行くんじゃないだろうな。ここいいよね。ステージは広いし音は大きいし。ちゃんとチケット買って。 그렇게 둘은 이곳저곳을 돌아다니는데 宮古君に取り付いてるアナザーいるじゃない。それが文京区をね、ふらふらと動き回ってるらしい。 아즈텍의 신인 코하쿠가 돌아다니자 다른 어나더들은 모두 긴장했습니다. 彼はただ散歩してる感じらしいけど。突然災いの神がやってきたら誰だって驚くに決まってる。休日の若者にお説教ってのも野暮でしょ。ウェベコヨトルが台東区に。
はいったくあいつらももう真っ暗じゃないか。どこまで行くんだよ琥珀。あそこから見ればわかるかもしれない。また進むことも明かりになる。 그 순간 이들 앞에 한 까마귀가 나타났는데 ここを大層気に入られ生命様が名を下さったのだ。黒生命様。俺は生命じゃない。新都新だ。生命の友達のカラスか。連れてったよ生命の庭まで。 이들은 쿠로에게 세이메이의 정원까지 길 안내를 받았고 もしかしてお前俺をここに着いたよ。生命の庭。 아라타는 코아쿠에게 세이메이가 사라지고 그동안 무엇을 했는지 물어보는데 いなかったんだ。琥珀はその名前で呼ぶ者がいない限り琥珀は存在していない。もしも新たが僕に名前をつけるとしたらなんてつけていたかな。俺だけの琥珀は琥珀じゃないかな。濃い金色の瞳の琥珀。そうだよね。じゃあ僕帰るから。行っちゃった。どうすんの新た。俺たちも帰ろう。おはようございます。おはよ 다음날 출근하니 직장 상사들은 계속 일을 쉬지 못한 듯 보였는데 이는 코아쿠가 돌아다닌 곳마다 어나더들이 사고를 쳤기 때문이었습니다. お前がウェベコヨトルを連れ回したことで起きた案件な。じゃあミヤコ君それ今日中によろしくね。僕寝るから。宮子、一体何がどうした？災いの神の仕業ですよ。どこかに隠れなきゃ。早く起きなきゃ。じゃないとあいつが。見つかっちゃった。きっと次で終わりだ。 오늘도 열심히 일하고 있던 야간 지역 교류과 急ぎの案件があるんだよ。これ。 이들은 성우 코하루로부터 도움을 요청받게 되는데 宮子、お前一人でやってみるか？ 동료들이 다른 일로 바빠 이번 일은 아라타가 직접 맡게 됩니다. 곧바로 그는 코하루를 만나러 왔고 うちには息子が2人いてね。下の子リョウって。 그녀의 아들 료가 밤마다 악몽을 꾸고 있다는 사실을 듣게 됩니다. お化けに追いかけられるんだ。3回見つかったらそいつに食べられちゃう。次は僕だ。2人の友達が同じ夢を見て学校に来なくなったという。 그런데 얼마 후 실제로 료는 계속 잠이 든 채 일어나지 못했고 병원에서도 이상은 없다는 진단을 받게 되죠. 이어 이 일에 대해 샌다에게 이야기했더니 夜間地域交流課の仕事だよ。まともな医者の出る幕じゃん。 샌다는 곧바로 어나더와 관련이 있겠다 생각했던 것이었죠. なるほど。まずは情報収集からってことだな。 꿈에 관련된 어나더에 대해 조사해봤고 無魔悪夢を見せる。悪夢に吸い込む。 잠시 후 샌다가 나타나 곧 있을 교류회에 대해 이야기합니다. 例の交流会が行われることになりました。 이는 직원 중 한 명이 도청으로 가 다른 사람의 지역들과 함께 교류하는 것이었고 이들은 이번에 아라타를 보내기로 결정했습니다. というわけで今回はよろしくな。 아라타는 이번에 맡은 사건을 새로운 사람들과 함께 해결해야 했죠. 宮子さん。宮子さんうちらの界隈じゃいろんな意味で有名人っすから。確かに宮子さんの噂はこちらまで届いてますよ。 아라타는 이곳에서 사토르라는 남자를 만나게 되고 いいんですか？本当にうちの案件手伝ってもらっちゃって。 함께 악몽의 원인인 목마 사건에 대해 해결하기로 합니다. それぶっちゃけムマっすよね。確か前に練馬区であったやつ。今では使われなくなった建物に入った子供が昏睡状態になる。宮子さん？いや、なんで子供なのか。俺アナザーが何かする理由なんて考えたことなかったから。僕たちは耳がないですからね。そしてさほど必要とも思えない。 사토르는 어나더가 그저 재해일 뿐 대화할 필요가 없는 시궁창 쥐라 이야기하죠. ドブネズミってこれまでの事件にはアナザーなりの理由があった。そもそも連中と意思疎通なんかできませんよ。この話は平行線になりそうですね。とりあえず出ましょうか。 잠시 후 이들은 료의 형을 만나 사건에 대해 자세히 듣게 됩니다. 夢の中で鬼ごっこしてんだよ。何言ってんだよ。夢の話だろ。でもなんか悔しいじゃん。鬼に3回捕まると起きられなくなる。2回捕まっちゃった。あっちゃんとヨウくんと同じだ。それからすぐでした。亮が起きなくなったのは。いつもスタートはあそこなんだ。よく遊んでた団地、幽霊団地なんだ。だから僕もみんなと同じにあいつに食べられちゃうんだ。無魔の条件に合致しますね。いつもの案件です。じゃあ
まず団地の場所を詳しく話して。 이들은 술래잡기의 시작점이라고도 하는 장소에 왔고 どうせなら一つお手並みを拝見できませんか？僕たちは結界を展開します。 장소에 대한 조사는 아라타가 직접 맡게 되었습니다. あ、みやこさん、なんかあったら電話して。よし、やるか。お、今。待って鬼ごっこ遊ぼう。 잠시 후 아라타는 목마를 찾아내는데 성공했고 揃ってない仲間にした。みんなに僕の姿見えないから一緒に遊べない。現実だと遊んでもらえないから、夢の中でりょうくんたちに遊んでもらっ。寂しくなかった。いつでも遊べてた。みんなどこかへ行っちゃって僕だけ残った。だから仲間にした。仲間になれば寂しくない。 아라타는 목마의 이야기를 듣고 쓸쓸함을 공감할 수 있었죠. だから無理やりじゃなくて、一緒に遊んでくれる友達を探そう。俺は新ただ。あらら、連れて行くよ。たくさん子供がいるところに。寂しくないところ連れてってくれたらみんな返す。よし、じゃあここから出よう。 밖으로 나와 다른 사람들과 합류했는데 こいつら新たな友達なら僕の友達。 사토르는 순식간에 목마를 처리해버렸습니다. あんた、今何をした？その後沼が同じことを繰り返さない保証はどこにあります？アナザーは現象に過ぎない。いわば静止した物語。それに宮子さんの通訳も信用できないんです。 사토르는 처음부터 아라타의 능력과 방식을 신뢰하지 않았었고 彼が文明の破壊者だと知らないわけでもないです。 아라타에게 코아쿠가 붙어있는 것 또한 오히려 인간에게 위협이 될 수 있다 말합니다. あなたはこの仕事には不要だと言ってるんですよ。それでも俺はアナザーとの対話による解決を望む。それなら僕が持っている案件、あなたに仕切ってもらいましょう。場所は新国立競技場です。ありがとうございました。宮子さんのおかげで亮の目が覚めました。ありがとう。 아라타는 이번 일에 대해 동료들과 이야기했고 カノイチさんのやり方が絶対間違いだとは納得もできなくて。榊君はどう思う？最善の策だったと思います。お前の仕事のやり方を否定してるわけじゃない。その耳のせいでお前はアナザー側に立ちすぎる傾向もある。 사카키는 아라타가 모래귀로 인해 어나더에게 과한 감정이입을 하는 것을 걱정했습니다. それも分かった上で使うってんなら俺たちもちゃんとバックアップするぜ。要するに競技場にアナザーが住み着いちゃったんす。 얼마 후 아라타는 문제의 경기장으로 향했고 これがアナザー。ここまでのケースは初めてなんです。何かを見つけるには格好の場所だったんでしょう。これ何のアナザーなんすか？この中に何かあるんすか？さあ宮子さん、砂の耳を存分に使ってみてください。何の眉なんすか？わかりません。なんか出してますよ。どうですか宮子さん。赤ん坊の声がこれらを生みつけた親のアナザーは。 하지만 아직 부모 오나더에 대한 단서는 찾지 못한 상황이었고 아라타도 이 상황에서는 딱히 대처할 수 있는 게 없었습니다. やはり排除、燃やすしかありません。この姿と声を聞いて。 그러나 사카키의 말을 들었던 아라타는 자신의 생각에 대해서도 확신이 없었습니다. 人の生活圏を侵食し怪我人まで出ている。都庁と区役所の交流会メンバーで一斉にこの案件にかかります。明日は区役所の業務をしてください。今日はお疲れ様でした。 아라타는 무력하게 돌아갈 수밖에 없었고 落ち込んでるの？あらあの前が何か知ってるのか？まあほら、そろそろお祭りがあるから僕にぴったりのが作れそうだし、ちょっと分けてもらっちゃおうかな。言葉わかるのに意味わからない。 코아쿠는 알 수 없는 말들만 떠든 채 그대로 떠나버렸습니다. 茜さん。宮子さんとやり合ったそうですね。茜さんは随分と彼の肩を持つんですね。鈴様のお気持ちが分かるようになってきたんです。もちろん言葉は分からないので表情から鈴様との距離が少し縮まった気がします。おじさまみたい。アナザーへの接し方を見ているとあなたのお父様を思い出し、この傷残しているのはカノイチ家の当てつけですか？アナザーは人を狂わす。あなたも分かっているはずです。あの眉がどういうものなのかを。ウェベコヨトルの話が引っかかるな。そろそろ祭りって言ってたんだよな。 코아쿠가 말한 축제는 음력 10월에 일본의 전국의 신들이 모인다는 이즈모 축제를 뜻하는 것이었고 出雲に向かう準備とか祭りの準備をしてるんじゃねえか。これ
かなりヤバいんじゃねえのか。アナザーが祭りのための機能を作るのに眉を。 그러나 이번 사건은 이미 사토루에 의해 신속히 진행되고 있었습니다. おそらく上からの圧力で早急な解決を求められている。神様の祭りに使うものだったら人間が手を出していいわけがない。それではよろしくお願いします。ひどいことするよね、まったく。ねえ、あの人間たち僕が消してあげようか。貸し作ろうと思ったのにさ。早々に処理できてよかったよ。山岡？清水さん、もしもし。みんな眉に包まれて全滅です。賞賛があったってことですよね。そもそも宮子くん、彼に来るなって言われたらしいですから、そちらの尻拭いをする筋合いもないんです。現場の指揮権でも回してくれれば話は別なんですが。 샌다는 지금 사태를 빌미로 현장 지휘권을 따내는데 성공했고 マナリ様がいた。怒ってる。献上品って何のことだよ。献上品だと。眉はやっぱり神様への献上品の原料なんだよ。お白様とかって聞いたことない？蚕神の一種だ。この国の神様は場合によってはたたるから。最悪、たたり神に転じて偉いことになりかねない。アナザーと折り合いをつけろと都庁が要求してきた。俺やります。今できることの最善が俺にあるならやります。都庁にでっかい貸しを作るいい機会だ。やはり親がいたか。これにはアナザーを殺す力が。お前は僕の手で殺せる。動けないだろ。お前たちアナザーの居場所はない。これ以上彼女を傷つけるな。彼女邪魔をするな。あんたはあなたを殺したいだけだろ。あんたこそ俺の仕事の邪魔をするな。新宿の夜間地域。どうも、新宿区の千田です。この現場の指揮権はないんだよ、君には。この現場の指揮権は新宿区夜間地域交流会。勝手なことするなよ。彼女を自由にしてください。俺が話します。生命か。ずいぶん懐かしい顔だが、あなたにした仕打ちの落とし前をつけるために。もう取り返しのつかないところまで来てしまう。浮かすることなく燃えていった紡ぎ手たち。糸を吐き続けさせても、もはや紡ぎ手が足りん。神に捧げる義務がなければ太陽の力を授かること。取り返しはつかむ。燃やされたこの数だけ人間を殺さねば収まる。永遠に死のたたりを。とんでもねえ正気連れて行きます。お前がだと。俺一人では無理です。でも仲間がいます。待とう。おい、しっかりしろ。おい、この量の眉、夜明けまでに間に合うかな。すぐに戻りますから早く始めてください。じゃあ2階席お願い。すごいっすね。 그렇게 도내 저녁에 모든 팀들이 이곳에 합류했고 よし点灯。下手な準備するより手貸せよったく。紡ぎ手連れてきました。まさかこんなことが。アナザーに協力を要請したのか。よし、みんなやるぞ。人間を助ける筋合いはない。ですがマナリ様がたたり神になればあなたたちもここに住めなくなると勝手なことを言っているのは分かっています。お願いします、太郎坊さん。分かった。お前ら人手を集めろ。俺は生命と用がある。アディエルのとこへ行くぞ。今度俺が頼み事できたらまた助けてくれよ。なるほど、それでこれだけの人手が集まったのか。これまで砂の耳でアナザーの感情に引っ張られることもありました。天狗とか天使とか結構俺らと同じなんだな。そういうアナザーとはちゃんと話したいっていうか、この耳で分かり合ったり争いを止めたり、それが俺の仕事なのかな。アナザーと人間が一緒に。彼はもう立派な脅威じゃないんですか。今さらねえ。俺は急に見方は変えられないな。俺はあんたの仕事の仕方、都の解決法は今までと違う景色を見せてくれるんだ。じゃあお願いします。なんとかなったか。
人間どもが犯した罪決して忘れはしない。お前に免じて許そう生命。あの絹糸で作ったのほんと綺麗だよね。僕これから出雲行ってくるから。俺も。じゃあね。またなあらだ。そう追って偶然で解決なんていつか足元救われるぞ。うちの夜間地域交流課って4人のチームなんで。よくやったな都。お疲れさん新た。こっちだよ。すみません。新宿区役所の者ですが。 얼마 후 아라타는 자신의 이름도 기억하지 못하는 한 어나더를 만나게 되고 はて余は誰であったか記憶喪失のアナザーね。な。世の住みかがなくなってしまった。とりあえず会議ですかね。困ったね。せめて名前さえ分かれば。榊君はお姉さんの件があるんだ。俺もデータベースの更新が遅れてんだよ。 이번 일 또한 아라타가 주 업무를 맡게 되었습니다. じゃああとはよろしく。腹が減った。食べたいもの蜂蜜。ちょっと待って。大変みたいだな。いや 퇴근 시간이 되었지만 딱히 안 하는 정보는 없었고 仕方ない。今日はうちに連れて帰るか。妹さんの進路についてはどうお考えですか？それでですね。お兄ちゃん上がっちゃってるみたいで。朝食です。今度はこぼさないでくださいね。じゃあ今日は住む場所を探しに行きましょうか。よそに行けよそに。そうだそうだ。なんか元気になってないかあのアナザー。だいぶ疲れが溜まってるようだな都。大丈夫ですよ。まだまだやれます。何を勝手に入ってきとるんじゃ。貴様は見たところ狩りの神のようだが、いい度胸だ。この方よりしろも記憶もなくして困ってるだけなんです。ここはダメです。神社にはすでに住んでいる神様がいるんですから。どうしたのだ。あのアナザーが倒れたお前を運んできたんだからな。新たな生命力がどこかへ流れ込んでる。 알고 보니 이 어나더는 자신도 자각하지 못한 채 아라타의 생명력을 조금씩 빼앗고 있었죠. 無自覚にエネルギーを奪っているんだろう。どこ行くんですか？ここを出る。まだ名前も行く場所も見つかってないでしょ。よと誇りがある。あなたが誰なのか手がかりを探すのが俺の仕事です。すまん。しょうがねえな。何かあったらすぐ連絡してくんだぞ。はい。種類も様々な人間たちがいるとは知らなかった。そなたのような人間と出会ったのも初めてだ。気づいたことがあったら何でも教えてください。何も食しておらず気づけば空腹だ。今そこでいい蜂蜜買えたんですよ。はいどうぞ。では地層になろう。要はこの蜂蜜を知っておるかもしれぬ。心をくすぐる甘い香り覚えておるぞ。世はこの蜂蜜を捧げられておる。これは世の故郷の蜂蜜だ。ウクライナ。わかったぞ。あのアナザーの正体はボーロスだ。熊の化身で家畜を守る神でもある。じゃあこれは無駄になっちゃったかな。これって手がかりになるかと思ったんだけど。上野だけど今から行く？これだ。これこそ新たなよりしろ。この後この像はどうなるのだ。ここに来たみたいに世界を巡ることになると思います。もっと多くのものを見られるならそれは幸いと言えるだ。神は人の思いを糧に生きる。だが世は忘れ去られ力を失ってしまった。そなたがより心を向けてくれたおかげ助かる。世話になった。世はルーシが牧神ボーロスなり。感謝するぞ都あなた。ユキ帰ってきたんだ。お前も戻ってきたのかよ。せっかくだし遊びに行かない？綺麗な桜見つけたんだ。また今度な。釣れないな。フィクションとして登場するオカルト的存在アナザーと
アナザーとの交流共生を推進し新宿区役所に勤める公務員としての俺たちの仕事だ。おはようございます。 여기까지 한밤의 오컬트 공무원이었습니다. 시청해주셔서 감사합니다.